次は北坂戸です。The next station is 北坂戸。まもなく北坂戸です。次は高坂です。The next station is 高坂。
まもなく高坂です。次は東松山です。この電車は急行森林公園行きです。This is the express train bound for 森林公園。The next station is 東松山。まもなく東松山です。ご乗車ありがとうございました。次は森林公園終点です。お忘れ物のないようご注意ください。The next station is 森林公園。This is the last stop of this train. Thank you for using the Tobu line.
下り方面になりますのですが、裏と参ります。裏の中継をご利用ください。ご乗車ありがとうございました。まもなく森林公園終点です。お忘れ物のないようご注意ください。今日も東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございました。ご乗車ありがとうございました。お出口左側です。お降りの際、お忘れ物ございませんようご注意ください。